プロレス画。今回のプロレス画は中村俊輔選手です。それではどうぞ。テレレレレレ。今回は、ちょっと違ったタッチで、中村俊輔選手を描いてみました。もともとですね、新日本プロレスの、プロレスラーでしたけれども、2018年ですかね、アメリカの WWE と移籍されました。前回、前々回ぐらいですかね、描いたあのアンダーテイカーが、いるか、所属の団体です。もうですね、アメリカにおいては多分あのイチローの次ぐらいに有名な日本人じゃないでしょうか。その前はね、あの田尻っていう選手でしたけれども、なんといってもですね、やっぱり、輝かしい場面はですね、私個人的にはWWE が、ものすごく大ファンなんで、すごく見てましたけれども、やはり2018年のロイヤルランブルじゃないでしょうか。もともとですね、やっぱりロイヤルランブルの優勝者は、その2ヶ月後の3ヶ月後かな、あのレスルマニアの、メインでベルトをかけた挑戦権を得られて、なおかつ、優勝してベルトを取るっていうのが、流れだったので、もしかしたら日本人初の WWE 王座のベルトを取るんじゃないかと、もうそれぐらいロイヤルランブル勝った時はですね、おマジかと、田尻でもできなかった、ベルトをついに巻くことができるのかな、なんていう風にすごくワクワクしながら、見てました。そしてですね、いよいよ迎えたレスルマニア、34、王者はですね AJ スタイルズ。もともと AJ スタイルズも、新日本の団体で活躍してたレスラーです。そして中村俊輔選手とも、何度も戦っています。その時はですね、インターコンチネンタルだったかな、中村俊輔選手と戦って、その時 AJ スタイルズが確か負けたのかな、っていう形で、WWE のメインイベント、レスルマニアのメインイベントが中村俊輔選手 VS AJ スタイルズ選手、この新日本プロレスで活躍してたレスラー同士が WWE のメインで戦うっていう、もうあのちょっとなんて言うんでしょう、マニア必見と言いますか、あのなんかそんな、流れがあってのレスルマニアだったので、特別格別、面白かったです。残念ながら、AJ スタイルズの方に、防衛ということで試合は負けてしまいましたけれども、もうなんか懐かしいなっていう部分も、多く見受けられるような、試合でした。そしてですね、なんといっても、忘れられないのがあの WWE トップスターの、一人であるジョン・シナとの一戦。まあ多分絶対ね、ジョン・シナが勝つんだろうなってずっと思いながら見てたんですけれども、まさか、中村選手がですね、スリーカウントでジョン・シナに勝って王座権を取るっていう、いやあれはね本当に見ててすごいなと。ここまで日本のプロレスラーがアメリカでも通用するんだっていうことを、まざまざと見せつけられた、すごい思い出深い一戦でもあります、ね、まさかジョン・シナにスリーカウントで勝つなんて誰も思わなかったと思います。また攻防戦もすごくかっこよかったですしね、また見たいと思ってます。ちなみにですね、話はちょっと違いますけれども、絵の方はですね、今回乾かさないでちょっとそのまんま足して塗ってみようかなって思いまして、赤の上から白、足したり、その上から黒足したりと、もう乾くないうちからどんどんちょっと形作って塗ってってみようかなと思って、今回ちょっと違った形で描いてみました。なかなかこう人物画自体を今までね、上げてきましたけれども、描くのはすごく苦手でして、
やっぱ似てるか似てないかっていうところでジャッジされるのもそうですし、なんかそこばっかりがこう気に取られちゃうというか、そういったところでなんか全然難しいなって思いながら、毎回毎回、書いてるんですけれども、まあ、今回ちょっと、また違った感じで書いてみようかなっていう、趣旨でちょっと今回書いてみました。多分、そろそろ絵の方も、完成していくかと思いますので、最後の完成形の部分まで見ていただければと思います。今回も、見ていただきありがとうございました。また次回よろしくお願いいたします。じゃあねー。